羽村市は花と水の町と言われています。例えば春にチューリップ祭りや桜祭りがあり、綺麗な花を見ることができます。すごくすごくいい町なので、ぜひいらしてくださいね。さて次の曲はカッポレネルタです。踊り子のダンス、曲中に大活躍する文字が書いてあるコードに注目してお聴きください。本日は本当にありがとうございました。Thank you.
はい、ありがとうございました。羽村市立羽村第一中学校の皆さんの演奏でした。今一度盛大な拍手。